皆さんこんにちは。備蓄した食料を食べていけばいつかは必ずなくなっちゃうから、それらが底をつく前に食料確保の手段を備える基本の木、野菜の種を育てるための肥料を優先順位を決めて買うというところでお話ししていきたいと思います。台風、低温や高温、近年増える大雨などの自然災害を考慮すると、最初の段階では農地での家庭菜園ではなく、ベランダ菜園や水耕栽培で使う肥料をプランターや支柱を買うよりも先に、まだ安く買えるうちに少し多めに備えていくと安心なのかなと。扱いやすい肥料は大きく2種類。一つは A と B の液体を水に混ぜて使うっていう肥料で、ハイポニカっていう商品名です。豚箱セットや1リットルサイズ、4リットルサイズなどがあります。1リットルサイズだと6リットルの液体肥料83回分っていう計算になります。何じゃそれということで、6リットルというと水耕栽培キットで一度に7から12株を育てる場合、メーカーによってですが1回分の肥料の量になります。83回は週1回の水交換で約1年7ヶ月分です。葉物なら何の種類を何人分、どのぐらいのピッチで収穫したいのかによって、1箱1リットルが、半年分になったり1年分になったのになります。たくさんで長期間の栽培を考えるならば、2箱セットや4リットルのあの箱のサイズになってくるかと思います。もう一つはサラサラの粉状のハイポネックスで、こちらはペットボトルなどに入れた水のリリットルに粉 4g を溶かして使います。おすすめは 1.5 キロ一択です。どのぐらい長期間で野菜や食料が不足するかわからないし、腐るものではないので。以前は送料無料で2800円でしたが、4月3日現在2980円で、送料が820円の合計3800円に。もうこうなると今後の値上がりが怖い。小さいタイプは 500g っていうのがあるんですが、葉物だけではなくミニ大根などを室内栽培する場合は、ちょっと少しこの量だと心もとない、量かもしれません。もし 1.5 キロタイプを買った場合、こちらの6リットルの水耕栽培キットを使うなら、1週間で 12g 使うので、この1台だけで2年6ヶ月分の肥料として使えます。老眼や視覚障害、手の震え、麻痺などの障害がある方は、粉のこの肥料の方が水に混ぜるときにスムーズかと。これらの水耕栽培キットは葉物野菜を簡単に栽培できますが、災害や異常気象などでスーパーで野菜を買えなくなってから、例えば家族3人で1ヶ月分のミニトマトやレタスなどを栄養バランスよく収穫しようとすると、もう1台では足りないかもです。私の場合、種から芽を出す目的で使って、芽が出たら大きくたくさん育つよう100円ショップの容器へ定食。今後はこういった簡単に栽培できる商品をツールに、子供たちへの癒し、情操の育み、それに植物の命をいただいて自分たちが生かし、生かされていることへの感謝、自立心、心の自分を律するっていうのの自立心も兼ねて、あと積極性や優しさなどを育てるモンテッソーリのメソッドを取り入れてみようかと。手間いらずで栽培できますが、週1回4リットルから6リットルの水の交換が難しい高齢者や障害者さんには、メダカとか魚の水槽用のポンプでの水抜きが、いいかなと思います。こんな感じですね。海洋のスポンジが結構高いので、安価な代替品がおすすめなのですが、また動画が長くなってしまうので、また別動画で時短で紹介しますね。最近は私が購入した頃よりもリニューアルしたようです。ちょっとかっちょよくなりました。
12株を同時に栽培できるタイプや6株タイプなど様々。水耕栽培キットはいろいろなメーカーから発売されています。今後の動画では備蓄した食料、栄養バランス、味付けなど一人一人に合わせた種の選び方の種類っていうのなどをお届けしようかと思っております。最後までのご視聴いただけてとっても嬉しいです。チャンネルを登録いただけますと、さらに感謝感謝です。それではまた。